やあリリー、ベイビーたちを学校に連れて行ってるのかい？今日晴れてるね。サングラスかけた方がいいんじゃないかい？気をつけてリリー。みんな大丈夫かい？ベイビーたちを外に出した方がいいぞ。あらら、ドアが壊れてるぞ。トム、リリーをなんとかできないかい？ベイビーたち学校に行かなきゃいけないんだ。トム、チェックしてるのかい？ドアを直さないとね。あらら、バンパーも曲がってるね。修理に取り掛かろうか、トム。さて、じゃあまずはドアをどうにかしようか。やあ、ベイビーたち。ドアは直ったね。完璧だぞ。そしたらバンパーを直そうか。リリーに合うのはどれかな？それちょっと小さいんじゃないかい？いいぞベイビーたち。しっかりつけるんだぞ。できたぞ。リリー、ベイビーたちを学校に連れて行こう。でもその前にトムが何かあるってさ。サングラスだ。これで外でも何でも見えるぞ。さて、ドアを使ってみようか。いいぞ。ありがとうね、トム。眩しくないのっていいことだよね。リリー、新しいサングラスどうだい？どうしたんだいリリー？バナナの皮見えてたみたいだね。いいぞリリー。おやアンバー、どこへ急いでいるの？ああ、マシモとジュリーが頭を衝突したよ。石の山に気をつけて。近かった。遅く走った方がいいよ。ビリーが通るのを待って。おいトム、アンバーが事故に遭ったよ。ガレージで直せる？さあ検査を始めよう。ホイールキャップが一つ壊れているね。あとバンパーも変形しちゃってるね。でも心配しないで、トムが直してくれるよ。始めようか。まずは壊れたホイールキャップを外そう。レンチ、ナースは最適。さて、どれを選ぶかな？それは大きすぎ。それならちょうどいいサイズだね。これは終わった。あともう一つ。もう一度。広くぐしゃぐしゃになっているよ。わお、バンパーでひっくり返るところだった。今度はちょうどいいのを選ぶかな。完璧だ。
ようやくアンバーが元に戻ったね。へへ事故現場に向かう準備はできた？トムがまだ何かあるみたいだよ。へえ、エアバッグ。また事故に遭った時のために。イェーイバー助けてくれてありがとうトム。バイバイ。ビリー、追い越す前にアンバーが通るのを待って。気をつけて、衝突するところだったよ。はあ、エアバッグのおかげで無事だったね。ああ、アンバーがやっと着いた。その薬は魔法みたいに効くね。いつも道路では気をつけてね。やあアイアンマン、ゴミ捨てかな？どうかしたのかい？大変、マグネットが誤作動を起こしてる。あ、ビリー、近づいたらダメだ。これじゃあ動けない。トム、アイアンマンのマグネットが何でも吸い付けてるんだ。ガレージに連れて行こう。バイバイビリー。さあ様子を見てみよう。あれくらいの距離じゃくっつけちゃうみたい。今度はどうだろう。トム、もっと遠くに持っていくんだ。ウェイイェイよし、じゃあ取り掛かろう。しっかり持てば大丈夫。手強いマグネットだったね。サイズが合うスペアはあるかな？それが良さそうだ。これですっかり元通りだ。新しいマグネットを試してみたいかい？トムが何かくれるみたいだよ。センサーだ。マグネットが正常に動いてるかどうかを教えてくれるんだね。ちゃんと動いてるみたい。ありがとうトム。ちょうどよかった。ビリーを手伝おう。やったねアイアンマン。どうかしたの？大丈夫、落ち着けば元に戻るよ。センサーに助けられたね。
休憩した方がいいんじゃないかい？ベン、もう働かないで休憩しないと。危ないぞ。そろそろ休憩にしないかい、ベン。いいぞ、これでトウモロコシは安全かな。洗車しに行こう。さてチェックしてみようか。泥が顔にくっついてるね。あとタイヤと横にもついてるね。トウモロコシと泥が混ざってるみたいだね。トム、やってみようか。おお、綺麗になってるぞ。さて、じゃあリラックスの時間だ。泡なんてどうだい？よく磨けば汚れも取れるはずだ。気持ちいいよね。またあくびかい？働きすぎなんだよ。これで泥とトウモロコシは取れたかな。じゃあ流そうか。休憩するときには休憩しないとね。水気持ちいいよね。仕上げに香水をかけとこうか。ベンが農場に戻りたいってさ。トム、何を企んでるんだい？ああ、アラームを使って休むときは休むってことか。これで準備完了だね。じゃあね、トム、またね。トウモロコシの片付けかい？いいぞ。さて、休まないとアラームだぞ。休憩しないとアラームは止まらないからね。おやすみ、ベン。大変、火事だ。アンバー、ジョンにも薬をあげて。危ない、枝が燃えて落ちそうだ。フランク、早く助けに行って。アンバー、フランクがぶつかりそう。トム、事故があったみたい。2人ともガレージで直してあげよう。アンバー、自分で動ける？ジョン、すぐ戻るからね。トム、今日は2台点検するよ。フランクのヘッドライトが壊れてるね。アンバーのバックドアが落ちそうだよ。トム、始めようか。まずはフランクのヘッドライト。ぴったりのサイズはどれかな？それだ。やっと元に戻ったね。次はアンバー。トム、ドアが落ちる前に直そう。おっと、
もうドアが限界だったみたい。新しいドアを選んであげよう。アンバーも喜んでるね。さすがだね。やっと元通りだ。火を消しに行く準備はできた？そう、安全第一だね。よし行こう。トム、何か忘れたの？ああ、アンバーが火を消すためのホースだ。到着。さあ火を消そう。ありがとうアンバー。ジョンはもう大丈夫。急いで、ホースを使って。危なかったね。チームワークっていいね。やあリリー、ベイビーたちを迎えに行ってきたんだね。どうしたの？うわ、ドクタージグとスーパー忍者トラックが戦ってる。危険だね。ベイビーたちを家に帰そう。スライムに気をつけて。いやートム、リリーがスライムに捕まったんだ。助けてくれる？ベイビーたちも怖がってる。ガレージに連れて行こう。トム、ボールって持ってる？点検前にスライムを溶かそう。フロントバンパーが壊れているね。ライトもだ。でもトムが直してくれるよ。バンパーから始めよう。合うサイズはあるかな？小さすぎる。それがぴったりだね。次はライトだ。取り替えよう。どれが合うかな？その箱は？合いそうだね。リリーは元通り。さあベイビーたち、お家に帰ろう。リリーに何か渡すものがある？ああ、スライムから身を守るシールドだね。ありがとうトム、またね。ああ、じゃあまだ戦ってるよ。大丈夫、シールドがあるからね。スライムが来るよ。
シールドのおかげでみんな安全だね。やあスカイラー、バレーボールコートを作ってるんだね。よそ見しちゃダメだよ。ああ、ずれちゃった。ボールに気をつけて。あちゃー、痛そう。トム、スカイラーが怪我しちゃったんだ。ガレージまで連れて行ってあげて。さあ、スカイラーを見てみよう。ノズルが潰れちゃってる。テールライトも割れてるね。大丈夫、トムが直してくれるさ。まずはノズルを直そう。片付けよう。よし、新しいノズルをつけよう。どのノズルが合うだろう。小さすぎるね。それだね。よし、あとはテールライト。スカイラーならどれが合うかわかるはず。そうだね、それだ。これでスカイラーは元通り。コートを作りに戻ろう。おや、トムが何かくれるみたいだ。落ちてくるものを止めるテレキネシス装置だって。ありがとうトム、バイバイ。今度はよそ見しなかったね。セメントを流し込もう。ほら、テレキネシスを使うんだ。倒さずに済んだね。やった、これでみんながバレーボールで遊べるね。よそ見しないで集中しようね。やあゲイリー、怪我しちゃったのかい？今日はゴミ回収しちゃダメだからね。ゲイリー、ダメだぞ。アンバーの言ったこと覚えてるかい？ゲイリー、ダメだぞ。まだ治ってないんだから。あらら、動けないのかい？トム、ゲイリーが怪我しちゃったんだ。さあ、トムのガレージに行くぞ。確認してみようか。フォークが曲がってアームが壊れてるね。トップライトも壊れてる。大丈夫だよ、ゲイリー。トムに任せるんだ。まずはフォークの交換からだぞ。あったぞ。いいかい、ゲイリー。
Yay! 新しいアーム完璧だね。そしたらトップライトをつけようか。それだね。おお、ゲイリー、新品みたいだね。トム、どうしたんだい？ Yay! ああ、グラップルフックがあればゴミ箱をつかむのも簡単だね。まるで腕が1本増えたみたいだね。これで仕事に戻れるぞ。じゃあね、トム。重そうだぞ。気をつけないと。グラップルフックを使ったらどうだい？よくできてるみたいだね。グラップルフックのおかげで仕事も快適だね。お医者さんの言うことはちゃんと聞かないとね。大変、レストランが火事だ。キャリーの具合も悪いみたい。フランク、消火を急いで。でもキャリーはどうしよう。アンバーが来たみたいだ。枝に気をつけて。トム、事故があったんだ。助けて。同時に2人直せるかい？フランクはなんとか動けるみたい。さあ、2人を見てみよう。バンパーがこれじゃあ消火に向かえないね。こっちのバンパーも衝撃でやられてる。ランプもだ。でも大丈夫。トムが2人とも直してくれる。まずはフランクのバンパーだ。どれがフランクに合うだろう。そうだね、それが合いそうだ。フランクはこれでよし。次はアンバーだ。アンバーにも新しいバンパーをあげないとね。大きすぎるね。それなら合いそうだね。もう少し。あとはランプだ。どれがアンバーのランプかな。どうやらアンバーが自分で選ぶみたい。それだね。アンバーも元通りだ。さあ、火事現場へ戻ろう。トム、どうしたんだい？懐中電灯だ。これで周りがよく見えるね。ありがとうトム。バイバイ。急ぐんだ。アンバー、気をつけて。懐中電灯のおかげでぶつからずに済んだようだね。熱を出してるみたい。薬がいるね。
サリーの具合も良くなって火事も収まったみたい。どんな緊急事態でも安全は大事だよ。やあスーパートラック、その氷を壊そうとしてるのかい？何か入ってるみたいだ。抜いた方がいいよ。石だ、ストップ。それは壊せないよ。ああ、抜けなくなっちゃった。急いでトム、スーパートラックが大変だ。ガレージに連れて行こう。さあトム、スーパートラックを見てみよう。あらら、フレームがそんな曲がり方するなんてすごい力だね。ドリルもなくしちゃったね。トム、準備はいいかい？そうだね、ハンマーが役立ちそうだ。大丈夫さ、もうちょっとだよ。よし、次は新しいドリルだ。どのサイズのドリルが合うかな？それは小さすぎるね。他のはどうかな？そうだね、それならぴったりだ。くっつけなきゃいけないね。イエーイ。スーパートラックはこれで元通りだ。トム、まだ何かあるのかい？危険を教えてくれるレーダーだね。ありがとうトム、またね。スーパートラック、何か忘れてないかな？レーダーさ。こっちにも何か入ってるみたいだ。気をつけてね。こっちにも石が入ってたね。レーダーのおかげで気づけたね。これで小さい子たちが学校で遊べるよ。何か始めるときは安全かどうか先に確かめようね。うわあ、ティラノサウルスの攻撃だ。危ない、スーパースパイダートラック。危なかった。危ない。ティラノサウルスから逃げているの？大丈夫、いないよ。でもスーパースパイダートラックが助けを必要としている。急ごう、ガレージで修理をしよう。点検の準備はいい？泥よけが壊れているね。バンパーも。ティラノサウルスは強いね。でもトムが助けてくれるからね。始めるよ。まずは泥よけからだね。何を探しているの？ああ、ドライバーだね。
同じサイズのある？そう、それだね。最後にフロントバンパーだね。同じものがあればいいけど。それは大きすぎる。同じサイズはないかな。見て、あれはぴったりじゃないかな。スーパースパイダートラックが元に戻ったね。ティラノサウルスを止めに行く準備はいいかな。トム、スーパースパイダートラックに何かあるの？ああ、ティラノサウルスと戦う時にサイズガンが役立つんだね。助けてくれてありがとう。急いで、スーパースパイダートラック、サイズガンを使うんだ。大変、間違えた。取り戻さないと。急いで。今こそチャンスだ。街は安全になったね。ベイビー、お腹空いてるみたいだね。シリが大きいアイスクリーム欲しいってさ。それじゃ嫌みたいだね。もっと欲しいみたいだね。でもそれもたくさんだからな。キャリー、あげちゃダメだぞ。キャリー、多すぎないかい？おっと、大丈夫かい？こんなに汚れちゃったら仕事ができないぞ。トムのところに行こうか。キャリーがアイスまみれになっちゃったんだ。シャワーで流さないと。バニラは大丈夫そうだね。けどストロベリーがベタベタだね。なんとかしないと。溶けてないのもあるね。大変になるぞ。さあ、きれいにしようか。キャリー、楽しみかい？もうだいぶ良くなったぞ。おっと、石鹸多すぎないかな。じゃあ次はシャワーだ。おっと、トム、冷たいみたいだぞ。これで大丈夫かい？大丈夫だよ。ちょっとくすぐったいかもね。バニラは落ちたみたいだね。ピスタチオとストロベリーが落ちなさそうだけど、ちょっとくすぐったいかもよ。ピスタチオは頑張らないと取れなさそうだね。できたぞ。そしたら最後だ。乾かすぞ。トム、ありがとうね。キャリー、これで仕事に戻れるね。おっと、トムが何かあるってさ。エプロンだって？なるほどね。魔法のエプロン？すごいじゃないか。じゃあまたね。ほら、アイスだぞ。もっと欲しいってさ。でも今日これ以上はダメだぞ。ほら、できたでしょ。
魔法のエプロンがあれば汚れないね。やあ、マチルダとパトカーロボパトロール中だね。ポイ捨てはダメだよ。警察からは逃げられないぞ。パトカーロボ危ない。どうやらロボの様子が変だ。トム、パトカーロボが怪我しちゃったんだ。ガレージに連れて行こう。様子はどうかな。アームが曲がっちゃってるね。アンテナも折れそうだ。トム、急いで直してあげよう。まずはアームを取り外そう。おっと、これはまずい。危なかった。早く取り返すんだ。アンテナのせいで様子がおかしいみたい。急ごう。まただ。ぴったりのアームをパトカーロボが持って行っちゃったよ。よし、アンテナに取り掛かろう。よし、ようやく元通りだ。パトロールに戻れそうかい？トムが何かくれるみたい。逃げた相手を捕らえるスライムガンだ。ありがとうトム、バイバイ。パトカーロボが戻ってきたよ。ジェリーを止めないと。スライムガンを使ってみよう。ナイスショット。問題に直面したら落ち着いて解決しよう。